い、どうも山田お会計室山田です。お願いします。本日は腰痛の話を、していこうかなと思います。はい。皆さんどうですか？腰痛持ってはります？まあね、ドラッグストアで働いてたりとかしたらね、まあ腰痛のね、接客をすることもたくさんありますし、相談を受けることもやっぱりたくさんあります。まあそれぐらいね、腰痛でこう悩んでる方はね、日本人にはやっぱり多いんやろうなっていうふうに思いますけれども、ちなみにですね、過去に私湿布の動画、こちらで出してますんで、もし腰痛の時にどんな湿布使ったらいいかわかんねえというような方はこちらの動画参考になるかなと思いますので、ぜひこちらも見ておいてください。概要欄に、処方箋動画として入れておきますので、はい、ぜひそちらもご覧になってみてください。ということで、本日は、腰痛のお話をしていきます。はい、というのもやってはいけない腰痛治療ということで、まあ、エビデンスベースの話も含めて、やってはいけない腰痛治療ということで、その話を3つ、していこうと思いますので、ぜひよろしくお願いします。はい、じゃあ早速いきましょうか。はい、まずやってはいけない治療法1つ目、病院に行かないです。はい、ちょ待てよ。まあ、言葉選ばずに言えばもう論外です。はい。絶対病院行ってください。なんか知らんけどね、我慢する人結構多いんですよ。腰痛いねーってね、こう腰をね、こうポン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 しながらね、あれ、前からずっと言ってはりますけど、病院行ったんですかって聞いたら、いや、病院は行ってへんねんけどな、みたいな、結構そういうのあるんですよ。で、これなんであかんかって言ったらね、腰痛って、たかが腰痛、されど腰痛なんですよ。腰痛やと思ってたけど、実は癌でした、みたいなことって、やっぱあるんですよ。全部そうとは言わないですよ。でもやっぱ一部あるんですよね。でもそれって個人で判断つかないじゃないですか。で、癌とかになってきたら、もちろん我々でも初見だけで、もうパッと見だけでね、そんなもうわかんないですから、判断つかないですから、やっぱりね、一旦ちゃんと病院に行くっていうのは必要やと思います。特に長引いてる人なんていうのは絶対行った方がいいし、あとね、そしたらこの話しとこう。こういう人は絶対病院行ってねっていうことをちゃんと言ってきますね。はい。次の4つの特徴がある場合は、病院行った方がよろしいかと思います。まず、足のしびれ。あと次、長時間の激しい痛み、あとは発熱を伴うような痛みですね。あとは、急激な体重減少が最近あったとか、そういう場合、こういう場合はもうすぐ病院行きましょう。はい。もう隠れた病気が隠れてる可能性、非常にこの場合高くなってきますんで、こういう方は必ず、とっとと病院行きましょうと。はい。で、まあ一旦ね、もちろんね、さっき言ったような、湿布ですね、市販薬の湿布とかで、一旦様子を見るっていうのは、まあ別に構いません。構いませんけれども、やっぱ一定ね、期間は区切ってください。だから、そうね、1週間、2週間、湿布貼ってみたけれども、全然良くならんと、何にも、変わらへん、なんならちょっと悪化してんじゃねみたいな、こともあるかなと思います。そういう時は、必ず、病院に行って、先生の指示を、診断を仰いでください。はい。ということで、1つ目は病院に行かない、まあ、我慢するということですね。はい。次行きましょう。次、2つ目は、マッサージです。はい。ちょ、待てよ。このマッサージなんですけども、絶対やめといた方がいいです。まあ、さっきの、一旦市販薬で、なんていうのかな、カバーするとか、一旦様子見るよりも立ちが悪いです。はい。ですね、カイロプラクティックとか、マッサージとかって、エビデンスでね、真っ向から否定されてるんですよ。はい。ただまあ、この話を聞いてね、いやいや、私マッサージに通ってるけど、行ったらすごく楽になるんだよっていうような風に思わはる方もいらっしゃるかと思うんですけど、それなんでそういう風になってるかっていうことを、説明しておきますね。マッサージ行ってね、ああいう風に押して痛気持ちいいっていう感覚を覚えると、脳の中でエンドルフィンっていう、物質が分泌されます。はい、このエンドルフィンって何かっていうと、まあ簡単に言ったら天然の痛み止めです。はい。脳内でそれが分泌されることによって、痛みを感じにくくなるんですよ。一時的に。まあだから、飲み薬を飲まなくても、脳の中で勝手に処理してくれるというような、非常にこう便利なね、物質があるんですよ。大体ね、モルヒネと同じぐらいような、モルヒネと同じぐらいの、効果を示すっていう風に言われてるぐらい、それぐらいしっかり効いてくれる物質なんですよね。それがマッサージに行くことによって脳の中で分泌されるからマシになるよねっていう風に言われてるんですが、これの厄介なところっていうか、まああんまりまあ、まあそりゃそうやろなっていう部分もありますけど、この効果って大体1日くらいしか持たないんですよ。だから多分経験あると思うんですよね。マッサージ行ってその時その日は気持ちよかったからしっかりぐっすり寝れたけど、次の日あるいはその次の日また2日後ぐらいですよね、にはもうまた振り返して、なんかだる重いなとか、なんか揉み返しかなみたいな風に感じた方、も、過去に多くいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけど、そういうことなんですよ。だからこのエンドルフィンの、効果が切れたために、振り返してしまってるということが、一番考えられます。はい。なのでこのマッサージとかカイロプラクティックとか
をメインで、治療をしようと、病院に行かずにそっちだけそっちメインでやっていこうというようなのはおすすめしません。もちろんね、リフレッシュとか趣味とか、そんなんやったら OK です。ただもうそれだけ、もうそれしかしない、病院には行かずにそればっかりっていうことになると、間違った方向に繋がってしまう可能性が非常に高くなるので、これもおすすめしないということになります。はい、これが2つ目ですね。じゃあ最後3つ目いきましょう。3つ目はサプリメントです。はい、ちょ待てよ。これに関しては、まあ、過去に似たような話はしたことあるんですけれども、まあ、代表的な成分で言うんであれば、まあ、例えばグルコサミンとか、ヒアルロン酸とか、あとコンドロイチンとか、こんなのありますよね。で、こういうサプリメントで、かつ、経口摂取、口から飲むやつですよね。まあ、錠剤とかね、カプセルとか、ああいうやつで、なんか腰痛とか関節痛に効くなんていうエビデンスは一切ございません。はい。ちゃんとした世界的に認められた論文でのエビデンスないです。はい。なんでないか、まあ、説明しましょう。もう簡単です。ああいうのを飲んだら、人間の体っていうのは胃の中に入って胃の中の強い酸で、分解されてアミノ酸に変わって全身へ巡っていくわけですよね。もうだからその強い酸で分解された段階でヒアルロン酸でもないし、コンドロイチンでもないし、グルコサミンでもないわけですよ。もう何でもないわけです。ただのアミノ酸なわけですよね。その状態でコンドロイチンを飲んだらコンドロイチンがそのまんまコンドロイチンとして軟骨のところに届いて効くなんていうことは基本的には考えられません。はい、でもこういうふうに思う方もいらっしゃると思います。いや私はこれを飲んですごくマシになったというようなふうに思わはる方もいらっしゃいますけど、まあ、はっきり言って残念ながらそちらプラセボ効果というものになります。はい、まあ、私ね最近プラセボ効果に対する動画っていうのも出してますけど、まあ、何かっていうと、基本的にその良くなるよねというふうに思い込みながら飲むと、それと同じような効果が出てしまうというようなことがプラセボ効果というふうに言われてます。要するにこのグルコサミンとかコンドロイチンとかヒアルロン酸とかこれを飲んだら腰痛とか関節痛とか治るよね、マシになるよねと思いながら飲むとそのような効果が出てしまうというようなことが確認されてます。だからこれをプラセボ効果って言うんですけど、その可能性が非常に高いです。はい、ただね、別にプラセボでもええやんけと、聞くんやったらそれでいいやんけ、私はマシになりたいからそれでいいやんっていうふうに思わはる方ももちろんいらっしゃると思います。全然いいんですよ、全然いいんですけどね、経済的に余裕があるんやったら私はそれでもいいと思います。高いんですよ。ああいうグルコサミンとかコントロイチンとかヒアルロン酸ってなんであんな高いんですかね。100円200円の世界じゃないじゃないですか。100円200円でプラセボ効果を買うんやったらいいんですよ。いいんですけどそうじゃないですよね。だから結構家計圧迫するじゃないですか。それやったら病院に行って病院の先生にちゃんとした薬をもらいながらアドバイスももらいながらやる方が絶対お金としては有効な使い道やと私は思いますけどね。だから本当にお金持ちやったらもう任せますけど、っていうところですね。絶対物にしようぜ。はい、というわけで3つ紹介してまいりました。いかがだったでしょうか。皆さん思い当たる節ありましたでしょうか。じゃあね、実際にその腰痛ってじゃあどう治したらいいんだというふうに思わはる方もいらっしゃるかと思います。あとは、そもそも腰痛の原因って何なのっていうふうに思う方もいらっしゃるかと思います。実際私の視聴者の方でもですね、方でもコメントをくださっていて、腰痛に悩んでる方がいらっしゃるんですよ。結構ね、まあその一例を紹介しましょう。こちらです。はい、岡安海里さんですね。毎日が激痛です。腰痛持ちで1月の半分をロキソニン服用で過ごしておりましたが、さすがにやばいと MRI を取りましたが異常なし。抗うつ剤、疼痛にも効くも服用しましたが変わらず、またロキソニン生活。腰痛って原因がわからないこともあり、姿勢を正して生活してます。筋力不足、ラムネでも食べておこうかなというようなことでコメントをいただいております。ありがとうございます。はい、こういう方もやっぱりいらっしゃるんですよね。あとは以前質問いただいた方で言うと、サポーターの使い方がわからないんで教えてくださいというような方もいらっしゃったので、じゃあですね、一回ちょっとがっつりね、動画でやっておこうということで、このまま続きで私のサブスクサービス深掘りメディカルセミナーの方で、解説していこうかなと思います。どうやったら、実際にその腰痛に効く対策がちゃんと取れるのかっていうこととか、そもそも腰痛の原因って何やねんっていうようなところをしっかりがっつりエビデンスベースで、解説していこうと思いますんで、悩んでる方、興味ある方、ぜひこのまま、続きの動画ご覧いただきたいなと思います。本日も概要欄に続きはということでリンクが入ってるかなと思いますので、そちらから、続きを見ていただければなと思います。はい、ということで本日はやってはいけない
ない腰痛治療3つということで紹介をしてまいりました。いかがだったでしょうか。この動画お薬になりましたらグッドボタンお願いします。チャンネル登録会議の参加もぜひお待ちしております。それではこのままぜひ続きの動画でお会いしましょう。解散。